様が目を止めた。なんて可愛い赤ん坊だこと。そうだわ、あの子に魔法をかけて遊びましょう。私を見れば誰もが言うのです。化け物、お前は同じ人間じゃないんだよと。悲しいなんて思わない。だって思えばほらまた涙が溢れてもしも願いが一つ叶うなら、世界でたった一人だけの友達を。生きることは素晴らしいこと、そんな風に私も思ってみたい。なんで嫌われるのでしょう。彼らは笑って汚いからだろう。それなら答えて、目の見えない僕のために。見て見ぬふりに理不尽な差別、それでネズミとどっちが汚い。バトンさえ彼らに続けて言うんだ、二度と来るな。嬉しいのになぜでしょうか。だって涙がほらやっぱり溢れてくる。もしもなりたいものになれるなら、あなたの前では普通の女の子に思う想いに胸が苦しい。どうして私は私なのでしょうか。女の子なのにいつも自分を責める。慰めてあげたい君よ。どうだここに咲いた花を君あげよ。それは見事な白い栗の花。そっと君の近くに置いていくよ。運命の女神様は意地悪だ。醜いあの子見たらどんな顔するんでしょう。見物目ね、寝ような俺と魔法をかける。花は黒く闇のように染まる。それは不吉な黒い百合の花。お前に彼から僕ここにいるだからさ。今日から君は普通の女の子だ。
けた見た